はい、すみません。またまたご紹介でございます。今ねこの620の後ろにねちょうどスイフトっていうイギリスのね、トレーラーがあったのでちょっとこちらもね入らせていただいて、見させていただこうかなと思いました。ちなみに価格からいきましょうか。スイフト、なんでチャレンジャー650っていう車種ですね。で4人就寝で重さが、1544kg ですね。で長さがほぼ 8m で横幅がねそんなないんですね。2230で高さはまあいいですね。で価格、車体価格が468万円ということで620より高いんですね。でタンクが40リッターでちょっと小さいんだ。で排水タンクがついてるみたいですね。25リットル、給水40の排水ついてるんですね。ついてんだスイフト。で、まあ乗り出しが514万円ぐらいですよっていうことですね。乗り出しに関しては30万円ぐらい安くなってますね。あっちはオプションがついてるからってことなのかな。どうなんですかね。スイッチは触らないでくださいって書いてあるので触らないんですけど、上にね多分これモニター系ちょっと高いですね。これはスイッチの位置、やっぱりこれはホビーの方が日本人からすると触りやすいですね。イギリス人、まあ、白人は背が高いからねそこまで届いちゃうのかもしれないですけど、ちょっとこれ微妙な高さですねこの辺はね。はい、それとこれねすごい、入って左側がここ多分ベッドになるんでしょうね。すごいかっこいいソファです。テーブルはどうなるんだろう。テーブルここなのかな。あ、これがテーブルになるんですね多分。面白い、全然違う。でこれがキッチンなんですけど、オーブンがねついてますね。かっこよ、かっこよですこれ。あー、なんかここも電子系の IH じゃないけどね、電熱系のやつですかねこれ。めちゃくちゃいいですね。上にそんで電子レンジ、キッチンの高級感半端ない。うわーすごっ、何これ、なんかいろいろプレートみたいなのついたりするけど、かっこいいですねスイフトのキッチン。ここは引き出しで、エクステンションの、テーブルがここについてると。はいはいはい、すごいかっこいいな。全然やっぱりホビーとね中感じ違いますね。ある程度使われてるね、なんかこういうドアとかはなんか似てるような感じがするんですけど、中が全然違うし、これドアついてんじゃん、これやばいっすね。これドア付き、すごっ。で冷蔵庫、これあ冷蔵庫はねやっぱりホビーの方が大きいですけど、それでもね大きめですよねこれも。はい、でテレビがここにつくという感じ。ホビーはねこういう仕切りが全部カーテンなんですけど、スイフトはちゃんと立派なドアがついて、こっちは何よ何よ、こっちベッドルームじゃないですか。トイレはこういうむき出しなんだね。これトイレをむき出しでしてくださいっていう、まあねプライベートな空間ですから別にね家族だし、家族だったりパートナー、ね奥さんだったりするから。ベッドこれです、こう来てからのベッドこれです。すごいなんか色合い、ベルベット、なんかこういやらしい感じだけどすごい高級感がある。でここにもまたテレビがついているっていう、寝ながら見れるんだねテレビね。すごいねスイフトの贅沢な感じ。これこういうワードローブがいろいろついてるけれども、あ広いんだね、上にもついてますね。でこっちシャワーがあるんです。これすごいびっくりですよね、これシャワールーム。40リットルでシャワー入るってどういうことなんだろうな。こういう感じです、しまうんだね。見てくださいこのすごい、静香ちゃんが入ってそうな、未来の静香ちゃんが入ってそうなシャワールーム、
すごいっすね。シャワー浴びれちゃうんだ。しかもしっかりシャワー浴びてくださいって感じのシャワールームですね。すごいな。こういうのもしっかりおしゃれちゃんとついてる。すごいですね、スイフト。また違ったテイストで、全然違うけど、びっくり。これは、はい、ということですね、スイフトでございました。なんかすごいですね、作りが全然違くて。こういうのとか、これ一番びっくりしましたけど、シャワールームとこのドア。幅もね、あの 2.5 から来たから、あのちょっと狭く感じるのかなと思ったんですけど、そんなに感じないし、作りがねすごい贅沢で、全然違うからびっくりすることばっかりでした。でここ今気づいたんですけど、この外がね、こんなに窓が大きくて開放感があって、めちゃくちゃ良くないですかね。すごいスイフトで、これで二軸なんですよ。だからね、多分走行も安定するんでしょうね、二軸だからね、直進性が。あ、スピーカーとかもついてますよ、これケンフッド。ねえ、どういう感じなんだかちょっと分かんないですけど、いいですね、すごい。気になるのは、その、シャワー、40リットルでシャワーって大丈夫なのっていうのと、あとは、スピーカー、Bluetooth とかでつなげるんですかっていうね、Bluetooth でつなげたら最高ですけど、ね、良かったですね。すごい良かった。なんか結局、このタッチパネルが届きづらいぐらいしかなくて、あと全部いいじゃんっていう。スイフトすごいっすね。キッチンがね、めちゃくちゃかっこいいっていうのと、ドアがついてベッドルームと分離されてる、しっかりシャワールームがついてる。すごいね、すごいですね。ベッドルームのこの作りもね、このベッドルームの作り最高ですね。一回こう狭くしといて、ストレス与えといて、これドアついてんじゃん。ベッドルームにドアついてました、これ。すごっ。これ両方閉まりますね。あ、だからトイレ大丈夫なんだ。トイレやりっぱなしじゃないんだ。開放感のトイレじゃないんだ。閉めれるんだ、全部。すごい。この作りって本当、建物を建てる上で、ねえ、こう一回中に入って、で狭い空間でストレスを与えて、この開放感みたいな、すごいですね。考えられてますね、作りが。3分割できるんだ。ベッドルーム、リビング、バスルーム、めちゃくちゃすごくないですか。スイフトやばいっすね、この中の作り。こんなの初めて見たんだけど、めっちゃいいじゃんこれ。これ子供2人までとかもありですけど、老後2人とかね、老後2人がこれいいっすね。もう子供が離れちゃった後の車としては、トレーラーとしてはこれ最高ですね。運転もストレスなさそうだし、いいね、スイフト。この作りがめちゃくちゃいい。あるんですよね、こういう、心理。一回、お店とかでも、ドア入って、もう一個ドアがあって、そこくぐると、中に世界観が広がってるみたいな。一回ストレスを与えることによって、狭いなって思わせて、中が広いみたいな作りですよね、これ。ちゃんとそういうの考えられてる。すごい。これドア開けてベッドルームって、これ絶対安心感違いますよね。二重だもん、ドアがベッドに行くまで。すごいわ、これいいじゃん。よかったですね。はい、スイフトでした。めちゃくちゃいいっすね。すごいびっくりしました。もう作りが凝ってる。うん、キッチンよし、ベッドルームよし、シャワールームもいい。めちゃくちゃ考えられてるトレーラーだと思います。
なんか今はね買えないですけど、あの使えないですし、この仕様だと子供たちが多いから。でもゆくゆくねありだなって思いました。すごいっすね。で、あ、そう、あともう一個いいなって最後に思ったのが、あんまりないですけど、あのたまにあの車止めて路駐して入るときに車道側にドアがついてるんですよ、ホビーとか。ただスイフトはイギリスなんで、日本と同じ右ハンドルの国なので、ドアがね、歩道側についてるってことですよね。そうですよね、右ハンドルで、そう、そういうこと、そういうことですね。この車はドア歩道側、イギリス車なんで、右ハンドルの国なんで、そういうところもね安全ですよね。すごくいい、すごくいいです。良かったです。ありがとうございます。外観はこんな感じですね。かっこいいね、スイフト。いいですね、こんな感じ。車種アルコだね、アルコ車種ですね。それで二軸ですね。かっこいいね、かっこいいですね。全然違いますね。